2000円。1900円で、はい、ありがとうございます。2000円。はい。美味しそう。スパイスはちょっと思うような。動画撮ってますよ。あ、売り切れ。今の時間は大丈夫かな。お中様はいかがですか。かわいい。何？熱がある？クレープも遠くから撮る。うまく撮れてる気がする今日。陳さんと一緒にいるから。ありがとう。うん、撮るとき言って。はい。下手だけどね。一生懸命布とかをやって、でこうなんか。美味しい、ふわふわ。美味しい。こんな。かわいい。従業員を適切な距離を保つよう努めております。積極的にご支援。Thank you for shopping. ごめんなさいね、失礼します。拿吧。真的吃不到肉就是没有汁，但它面包好好吃哦。